皆さんおはようございます。私はこの磯です。72になりましたですね。66の時に外国大学へ行きまして、69歳で英検1級合格ということでこの動画を作っております。まあ私の趣味でねやってるチャンネルですので、まあいろんな企画に下に書いてありますやってますけれども、全てねどなたでも無料で自由に出席することできますので、この機会にねメールマガ登録と、動画登録やっておいてください。そしたらねこちらから情報を送りますので、ということで、これはまあいつもの話なんですけども、まあね昨日からやっと動画アップできるようになりまして、ね九州旅行へ行って屋久島へ行った時ね、ビデオカメラをちょっと置き忘れちゃってね大変なことになりました。でね昨日はなんとかね、帰ってきてからヤマダ電機で買った、今度は前回は、まあ、パナソニックでしたけど、今回は、ソニーのビデオということで、まあ、ちょっとね昨日は まだ慣れなかったんで、どんなもんじゃろうかとってやったんですけれども、まあね家庭用のビデオですからね、そんな難しいはずがないんですよね。どなたでもできるように設計されてありますので、まあ慣れたら別にパナソニックだろうがソニーだろうが、大差なくできるということが分かりました。はい、いうことで、今日も動画撮りやっておりますけれども、今日はね、まあ、英語の方にまあちょっと立ち返って、まあ、旅行の話も、まだね後日談もあるんですけども、外だけ言うとったら、あ、先生今度ね、今度の日曜日は大阪でねオフ会ですよね、で次の週ですよね、28日の土曜日、29日の日曜日は、東京でオフ会やりますということで、でさらに、その30日の月曜日はねちょっと三島というところで帰りしな、オフ会やりますのでということでやっております。詳しいことはねメールマガに載ってますので、それとあと、もう一個言わなかったのは11月5日ですよね。11月5日の日にひろこさんのインタビュー、第2回目のインタビューをやりますので、前回のインタビューね動画でアップしてありますので、ぜひちょっと覗いてみてください。ね、どうやってあの方がねイタリア語と日本英語、2つともマスターしたのかという、それも耳からマスターするというすごいこうやり方で、マスターされてるんですよね。でもちろん英検1級合格されておられますよね。特に面接ほぼ満点で合格されてるんですよね。すごいですよね。でしかも全部一人でそこまでやっちゃったというんですからね。まあ、ぜひ11月5日、新大阪でやりますのでね、出てきていただきましたらいろんな話聞けます。で、一応ね、今回はね、90分時間取っておりまして、60分はね、通常の、レコーディングしながら、まあ、私と質問しながら、ひろこさんと話したんですけれども、残り30分につきましてはね、オフレコでやりたいと思うんですよね。レコーディングは1時間で、残りの30分はもうオフレコで、ね、なかなかどうしてもね、動画撮りしてると、ここで後でアップされたら、ちょっとこういうの聞いたのなというような質問でも自由にできるようにということで、別にオフレコの時間30分を設けておりますので、ぜひ出てこられた方はね、この動画では見れない話が、聞けますし、また質問することもできるという、そういうふうにしておりますので、ぜひ11月5日の方ね申し込んでください。また席空いてますのでということです。もちろん無料ですからね、ということです。まあ、大阪の方はぜひどうぞということで、さらに11月12日の日曜日は名古屋でねオフ会やります。名古屋もね何人かおられますのでね、やりたいと思っております。前回もね名古屋で会った時も、結構盛り上がっておりましたので、今回もということで、企画しておりますというのが、まあ一連の今度のオフ会の流れですよね。まあちょっとね九州の長崎ではね肺にやられてちょっとがっくり、ビデオがなくすとか そんなことがあって、なくすって自分が悪いんやけどね、まあそんなことがありましたんですけどね。まあそういうことで、ちょっとまあ英語の方の話戻しました。ニューヨークタイムズの推薦記事はいつもねメルマガに載せてるんですけども、ただねニューヨークタイムズの場合は契約されてないと見ることができないんですよね。たまに無料で見れると月刊特別月刊みたいなのがあるみたいですけど、普通は見れないんですよね。でまあ2級以上の方でしたらまあちょっとチャレンジしてみてくださいということで、進めております。ちなみに
どれぐらいなんか、1ヶ月ね、そんな高くないですよね、300円とか500円とかそれぐらいじゃないかと思うんですよね、1ヶ月のコール料が、ね、1年間契約しましたね、ただし最初の1年が終わると次からちょっと、正規料金というんですか、上がって1000円、1ヶ月1000円ぐらいになる感じですよね、いうふうになってます。ですから、まあ、1年間お試しでやってみられるのはいいんじゃないかなと思います。それでね、よかったら続けていただいたいし、ちょっとね、しんどいわということでしたら、もう途中で契約打ち切っていただいても、金額的にはそれほどの負担にもならないのでね、まあ、一度試されたらどうかということでやっております。で、今日のね、推薦記事出しておいたんですけど、ちょっと今、かなりこう、揉めてるというか、パレスチナ、ガザ地区ですけどね、イスラエルが病院を攻撃したという話が出ておりまして、まあ、それのね、ある程度詳しいことが分かってきたということで、記事載せておりました。まあ、その記事ちょっと見てみたいんですが、ここでもちょっと出してみようと思うんですけども、まあ、イスラエル側に言わしますと、いわゆるイスラエルはそんなことやってないと、病院攻撃はしてませんと、まあ、原因はハマス以外 のいわゆる、まあ、過激派っていうんですか、それが撃ったミサイルのうちの一つが失敗して爆発した、爆発というか燃料爆発を起こして、病院に落ちたんだというふうに言っております。で、まあね、どちらが正しいのかっていうのは今すぐには分からないですけども、まあ、私一応、まあ、ニューヨークタイムズで読んだ限りではね、結構イスラエルの言ってることもそれなりの合理性はあるんですよね。決していわゆる荒唐無稽なプロパガンダとそういうんじゃないですよね。まあ、もちろんね、真相が分かるのはもっと後にならないと無理ですし、あるいは分からないかもしれませんけれども、まあ戦争中のね、事故っていうのは結構あるんですよね。意図的なものじゃなくて、失敗っていうのは結構あります。まあ、兵器いろんな兵器あるんですけどね、通常戦、まあ、これね、まあ、私、まあ、軍事技術もいろいろ調べた人間だから分かるんですけれども、通常言われているようなミサイルのね、実験上の性能っていうのと実戦上の性能っていうのはもうかなり違うんですよね。実戦ではさまざまな要素が変わってくるために、いわゆる、テキストに書いてあるような具合にはいかないんですよね。だいたい稼働率でも 60% ぐらいに落ちるのが普通なんですよね。だから半分当たればいい方なんです。実践で100発100中の試験ではミサイルであっても、実戦で使ったら 50% ぐらいしか当たらないんですよね。それとやっぱり使い方のミスとかさまざまな要素が加味されてきますのでね、いわゆる失敗というのは結構あるんですよね。まあ、今回の場合はそれに当たるかどうかについては分からないですけども、まあながち彼の主張もある程度のところでは合理性はあるなというふうに思って見ております。まあ、それに対して批判的な見解もたくさん出てますけれども、まあ、一つの見方としてちょっとニューヨークタイムズ見てみましょうかということで、どうぞ。これがニューヨークタイムズの今の今日の一面電子版の記事なんですけどね、まあ、どういうとこ見ていただくか、ここを見ていただけますか。ほら、ここに書いてありますよね。6 minutes read っていうか、6分で読めるっていうことですよね。で、ここで5分で読める記事だっていうことで。で、まあ、今日の記事の中でちょっと推薦記事で出しておいたやつを出してみますよね。はい、ちょっとこれですね。こっちよね。まあ、What we know about the explosion at the hospital in Gaza ですよね。ギャザーで起こった病院の爆発事件について、まあ、今分かっていることということで、出てきますよね。これ動画も入ってますのでちょっと見てみますか。こういう感じですよね。The video includes 音は入ってないかな。音は出て、音は入ってないみたいですね。画像だけみたいですよね。こういう状態になってるんですよね。これもね、عمرنا ما كان شفناش مشهد بالمنظر هذا، ما شفناش يعني لأول مرة نشوف يعني جثث أشلاء أطفال نساء. إحنا هو أكثر شيء طبعاً بأثر علينا. هذا هي بيجي هان مدينة ألعاب للدعم النفسي للترفيه، الأطفال بيجوا بيلعبوا مبسوطين، ما في أي حاجة. الضربة صارت، الضربة هان طلعنا نجري، اللي كان فيه الروح أخذناه على طول إسعاف وعلى الاستقبال. كان هناك عدد كبير من المواطنين الذين نزحوا إلى هذا المكان
هذا المستشفى يوجد به عدد كبير من النازحين الذين خرجوا من منازلهم إلى هذا المكان باعتقادهم أنه مكان آمن لا يمكن استهدافه لأنه في النهاية هو مستشفى. でここですよね、ホワイトアウトユナイテッドステーツ・ガバメントはどういうふうになっているか、まあ、イスラエルの1883年の المستشفى هذا هو قائم في لمح البصر مسح كل حاجة で、まあ、ハマスはどう言っているかということですよね。ここでね、ハマスの主張が出てますよね。ということで、まあ、終わりなんですけど、この辺はね、読者、ここをクリックしますと、読者からの感想文がこういうふうに出てくるんですよね。で、これ見ていきますと、まあ、読者の反応がよくわかると、どういうふうに考えているのかとかね、いろんな意見が出てきてますので、まあ、こういうのを見ていただきますと、まあ、記事と同時に、まあ、みんなが受けた印象というのは非常によくわかるということで、まあ、こういうふうにして読んでいただいたらいいんですけど、これでだいたい約6分ぐらいの記事ですから、12分、2、3分ぐらいで読めたらいいと思いますよね。この画像を見てみましても、いわゆる本格的な空爆による破壊とはちょっと違うというのは分かりますよね。そういう形ではないですよね。もし本格的な空爆によるものでしたら、かなり大きいクレーターができるんですよね。通常だいたい爆弾の、通常の爆弾ってのは大約削薬量250キロぐらいが標準なんですよね。ミサイルもだいたい同じぐらいですから、それとはかなり違う感じを受けますよね。いうことで、今日の、ニュースのところは終わっと、まあ、こういう書き方になってるわけなんですよね。で、あと、ニュータイムズ、まあ、電子版の場合ね、右上の記事、それぞれの記事の上に、時間、6ミニッツとか、7ミニッツとか書いてあって、まあ、6分で読める記事ですよとか、7分で読める記事ですよという、まあ、参考時間が書いてあるんですけれども、まあ、大体ね、あれの倍ぐらいの時間で読めれたら、十分なんですよね。5分で読めるっていう記事の場合、10分で読んでいただけたらまあまあいいかなと思います。まあ、ですからその1個の記事ね、1時間かかるって言われてる人の場合は、ちょっと しんどくなりますよね。まあ、精読のためにそういうふうにされるっていう、まあまあそのやり方もありますけれども、なるべくですね、その倍の時間内で読みこなせるように持っていくという、自分なりにね、練習して持っていくという、そのためにはやっぱりね、単語力最低、英検1級以上の単語力がいりますよね。英検1級の単語ってのはニューヨークタイムズはしょっちゅう出てくる普通の単語になりますのでね、ですからあれで1万2千語ぐらいですから、その程度がないと、さっと読み通すことは難しいということですよね。それとまあやっぱり読解力とかいうこと、それとあともう一個はね、やっぱりその、記事の背景とか、この内容的にどうなんだということも、いわゆる、まあ、最近流行りの言葉でリテラシーっていうんですか、その背景読解というのもできないと、なかなかね、情報に振り回されてしまうという逆の現象を起こりますので、まあ、その辺を考慮しながらきっちり読んでいただけたらいいかなと思いますよね。それとあと聞く方につきましてはね、まあ、まあ私なんかね、もうちょっと年になってきて耳遠なっていてね、ほんまいや、これもらえてる方ね、耳となってきたらどうなるか最初に言うときますけど、高音部が聞き取れなくなるんですよね、高音部がね。ですから喋ってるのは分かるんだけど、何を言ってるか、特にねマスクなんかされた場合はね、もうちょっと分からないんですよね。高音部分がマスクで消えてしまうでしょ。でただでさえ高音部分が聞き取りにくいので、ね、あれ非常に苦労しますね、はい。どういう状態になってるかというと、洞窟の中で喋ってるように聞こえるんですよね。高い音がみんな吸収される、吸収ってみんなでそれを感じるね、センサーが悪くなってるということですよね。まあそんなことありますけれども、それでもね、しょっちゅう慣れていたらいけるようになりますので、なるべく耳が遠くなる前に1級以上になっておかないと、1級 のリスニング失敗しますよね。はい、いうことで、どんどん頑張ってください。そういやね、この間九州行って、ちょっと吉川さんと話してたら、吉川さん、1000時間マラソンっていうんですか、リスニングマラソン、なんやってますよね、本屋さんとか行ったら出てますよね、1000時間リスニングマラソン、あれを2回やったけど、全然あかんねんって言われてましたけど、まあね、その1000時間2回ぐらいではやっぱり少ないんですよね。やっぱりもっともう大量に聞くようにしないと、そのレベルでは少ないと思いますよね。ですから、もっと大量に聞かないと、
なかなかね、まあ、私なんかでもやっぱりどうしてもね字活字が中心の英語勉強っていうことですから、どうしてもね聞く方も弱くなってきて、弱くというか、ね、やっぱ一つね、なんでできるだけ意図的に自分でもよく聞くようにというふうにはしてますけどね、うん、まあそれ、まあ、ニュースの英語とかね案内でしたら 100% 分かりますし、これは誰でもでニュースの英語でしたらね練習さえたくさん聞いてもらったら分かるようになるんですよ。決してそんな難しいことじゃないですよね。ただ映画とねごちゃごちゃごちゃって言われたりしたらちょっと分からない部分って結構出てくるんですけども、普通に喋っていただいたら映画でも私よく分かりますけどね。ですから、まあ、100% は無理ですけど、まあまあ筋を売れたらできるようにはなりますよね、ですからその辺を目指してやっていただいたらいいなと思っておりますので、ただね現実には多くの方がねまあ、途中でいつの間にかいなくなるというそのパターンが一番多いですよね。一番多い。だから最後まで勝ち残って残ったやつが勝ち、残ったやつが勝ちですよね、はい、残るようにしてください。実際それで残って1級以上になられてね人生変わっちゃったという方、何人かコロナ禍から出てきてますよね。この間も九州行ってある方の話聞きましてね、まあ、その方もここに来て1級以上になられてね、最初はちょっといろいろ問題あったんですけど、今はもう本当に海外へ行ってね大躍進されておられますよね。すごい人が出てきました。皆さんもねぜひそういう風にして人生バーンと変えて、本当に、ね、素晴らしい人生をね謳歌していただいたら、英語がそれに役に立ったらね本当にいいと思います。ただそれにはね結構こう根詰めてやる必要があるということで、まあそれにはね自分の好きな分野を極めていくということですよね、うん、それが一番いいと思います。ということで今日も頑張っていきましょう。